ようございます。おはようございます、はい、どうも、ダメです。ガイロです。はいハイストロークさんに今日は来ますけど、朝から来すぎじゃない？来すぎやね。今日あれやろ、だからあの前のボロを直すっていうことで来たんじゃない？いや、違う。何？また車買うて、また車買うて、また車買うて、まだ買った。はい、2023年2代目やるね。はい、買ったんで気狂ってますね。はい、なので今日はハイストロークのオーナーさんと一緒に引き取りに行こうと思って、うんうん、で、どこまで行くん？岡山。いってらっしゃいね。待っててくれます？それで、はい、岡山に行きます今から。日本縦断しますね。この間静岡行って岡山なんで、ねうん、この間は僕らで行ったんで、そうそうそう、ちょっとこの間ちょっと不安やったやん。うん、まあ確かに確かに。パキスタン人出てきたりして、うん、いつ襲われるかわからんっていうので、うん、今回はもうやっぱ、うん、ハイストロークさんのオーナーさん、あ、なるほど、自らが来た方がもう何があってもいいなと思って。そうやね。はい、まあまあ俺らパキスタン人来ようが、うん、スリランカ人来ようが、全然。いけるかな。香港マフィア来ようが、あ、もう全然いけるじゃあ、というわけで、じゃあ今日一緒に同行してくれる、じゃあハイトロークのデコ君をちょっと、はい、どうぞ。デコさんどうぞどうぞ。こんにちは。こんにちは。デコ君はあの動画嫌いなんで、基本的にあの僕らが喋ります。はい、無理やり出てもらってるので、相変わらずの強制サウンドバックみたいな感じなんで、あんまりそのデコさんに喋りを求めないでください。なるほどなるほど。はい、あんまりコメントで攻撃しないでください。まあ、僕らがね、いつもあの僕らの車を全部直してくれてるハイストロークの、はい、デゴ君です。デゴさん、改めて、はい、よろしくお願いします。はい、もう今後ね、もう僕の車が今、うん、何台あるのか、何台ある、ね、1、2、まあまあ僕の車と僕周りの車で今ね、うん、出会いして1年も経った間に11台ぐらいになるんですよ。そうやね、結構あるね。結構あるので、ちょっとどんどん直していって、うん、で今日は幻のもう一台増えるっていうのがちょっとあるんで、うん、一緒に取りにすごく続いていっていただければと。何の車か言えんの今ここで。ようわからんやつか、ようわからんすよね、あれも。わからんやつね、メーカーとかな。オフランスの、オフランスのアメ車屋さんやのに、俺オフランスの車を今買いに行く。あ、ボンジュールですね。ボンジュールの、あー、なるほど、ボンジュールの車ね。ちなみにボンジュールの車はもう OK か、9万にちょっと買っちゃった。ボンジュール系も OK なんですか。いやー、初めですね。2023年はいろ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 ありますよね、ボンジュール。シトロエン、ルノー、プジョーとかね、うん、それのクラシックか、どなんかの、うん、うん、多分、じゃあ楽しみですね。うん、確かにそう思ったら、アメ車屋さんにオフランスの車持ってくるって業界的にあんまりよろしくないないっすよね。でもシトロもうシトロエン言っちゃう、言っていいぞ全然、うん、シトロエンやって、うん、多分ね、すぐ飽きるんで、うんうんうん、はい、多分とりあえず一回おもちゃみたいな感じで了解です、買いに行こうかなと。まあ静岡のやつよりマシなことを願います。確かに、とりあえず前回の動画の静岡のやつは本当にゴミやったんで、うん、ね、あの鉄骨ですよね。でもデコ君もデコ君もびっくりしますよね、うん、次の日ゴミ置いてる誰かゴミ捨てたみたいなちょっと後で映してみや、あれゴミだもん誰やねんゴミ捨てたみたいな。いや、あのゴミも大変やったんですよ。動画には映ってないんですけど、その赤車頑張って引っ張って積んだんですよ。で、斜めにしたら転がるかなと思ってたら、斜めにしても全く転がらないん で押しても無理で、雨降っててやばい、こんなとこ置いたらデコ君に怒られちゃうって言って、うん、はいはいはい、で、ワゴン R で引っ張って頑張って引っ張ってすごいとこ置いて、それでもすごいあれ以上は動かなくて、あれ以上動かなくてデコ君に次の日ごめんなさいって、でデコ君朝見たらゴミ置いてあるよってちょっとそのゴミ見ながら、うん、はい、デコ君のあのかっこいい赤車で行きますか、うん、行きましょう。じゃあ、岡山まで、はい、レッツゴーしましょう。お楽しみに。はい、じゃあお願いします。 They have a different sense of values and worksThey just do what they want to do with all my might. A documentary variety of such a silly uncles. That's a Shiganai channel. Fashion, motorcycles, DIY, creative, art, varieties. They do anything is cool. The Hideaway Box. Naoya. Crazy Fireball Boy burn everything down. And Life Diaries. Takahiro. Creative Machine is brain of Shiganai.American wannabe Dragon For fashion, leave to him Smoothie yakiniku hormone Jam He's comedian For meat and laughters, leave it to him Four guys tied with hot passion They bite again today This is Shiganai Channel It's show time
あ、静岡行って岡山行って、まあ、プチ旅行やね。 Vlog やね。 Vlog だね。これでゴくんの車かっこいいな。かっけーっすね。ロットショーでもこれでベリアも聞いてもらった。こちらのゴミですね。これ高さのゴミです。これ俺のゴミ完成しました。納車編はまた改めてもうちょっとで終わりやろうと思うんですけど、とりあえずこんな感じで、うん、これはまた後々紹介します。後々また納車で紹介します。あとこれですね、さっき言ってた、さっき言ったゴミ、前回の前回の前回雨やったんで、あれここに置かせてもらってるんですけど、ここはデコ君的には様子悪いって言ってるんですけど、ここにちょっと置かせてもらってます、ね、これをディアゴスティーにしていこうと、うん、思います。これでもどっから手付けてがわからんレベルやな。これそれをちょっとデコ君に教えてもらいながら、見てこれドアが中、おお、すごいね。これナンバープレートも前回撮ってなかったね。それ撮ってなかった、暗かったから。こんな感じでなんかもうわけわからんすね。まあまたやっていきましょうと。ちょっとでもこれ面白そうやな。はい、ターンテーブルにもなるっていうねこの車。はい、これちょっとお楽しみで。じゃあゴミくず編はまたおいおい、はい、おいおいなんで行きましょう。アップしていきます。はい、岡山到着しました。はい、岡山です、はい、お疲れ様です。そうですね、運転ありがとうございます。いえいえ、お疲れ様です。じゃあちょっと今から、詰めに行きましょうか。そうですね、はい、はい、もう多分パパッと詰まなあかんので、うん、もうちょっとバタバタした感じ。でも時間も時間なんで暗くなってきてるし、じゃあ、はい、行きましょう。行きましょう、はい、はい。車買いました。イエーイ。ちょっと詰めましたね。はい、バタバタでバタバタで、あとなんかね、デコ君がいなかったら無理でしたね。確かに赤車運転できるって言われていきなり。確かに確かに。もう無視してますけど僕は。デコ君がもうさっさとやってくれたんで。フォークリフトね。さっきのおっちゃんがこれを直してずっと乗ろうと思ってたらしいんやけど、うん、もう手が回んないからもうずっと置いてたみたいな。うん、車を譲り受けました。イエーイ。ちょっと車種とかいろいろ、あの年式とか言わなくていい。わかんないです。わかんない。はい。シトロエン。うん、シトロエン。シトロエンの何やったかな。忘れた。なんていうやつ。なんてやつやったかな。まあ別に視聴者も興味ないでしょ。うん、これをまたレストアするわけですね。いやー、わからんけどデコ君がね。僕ですか。ここに、あ、俺の車って書いてるわ。今年なんかゴミばっかだと思ってっていうか、どうやって下ろすんこれ。確かに、デコ君けど、どうやって下ろすんって言いながら、もうそんなこと考えてない勇ましい感じ詰めますよ、こうやって。どうやって下ろそう。そら帰ってもまたワゴンあるで引っ張りますか。まあ、今日タイヤもあるでしょ。タイヤはね、回りそうですけどね。じゃあ
けるかな。だってあれ前のやつはもう完全に回んなかったね。やばいな。すごいですね。ね。すごい。まあ、3年だよ。多分おっちゃんはけど分からへんとかさ、電子系分からんけどトヨタ博物館であるとか。はいはいはい。まあ見た目はかっこいいですね。見た目は今の一文字泣くよ。見た目はかっこいいですね。見た目はでこくでこくさりげなくこうやって言いやがる。抜きで今見た目は見た目イズかっこいい。見た目イズかっこいい。いや直すんがな、直すとこでも逆に、はい、前はあるんですね。前全部あると思う、ね、フェンダーも、はい、そうですよね、はい、いろいろ買うだけ買って大変っていう。買ったはええけど思ったやつです ね、 ね 買いっぱなし買いっぱなしになってますね。買いっぱなしって売りっぱなしにしますけど、フォーセールです。早っ。デコ君がもうそんなもう売ろうってフォーセール、もう売っちゃう、売っちゃう。すごいな、すごいな、ね、サクサクです、サクサクサクですね、はい、です頑張りましょうか。じゃあ今の逃しといてや、デコ君が今頑張りましょうか言ってくれたから。証拠証拠、頑張りましょうか。もうこれどうやって下ろす。ほんまに戻ってどうする。うん。無理かもね。すぐタイヤっすね。横浜って書いてますよ。すごいなぁ、けど。バッテリーだったね。ここにあるね。まずそう。まずこれを調べましょう、いろいろ。シトロウェイン。はい。シトロウェイン。じゃあ、戻りましょう。はい。はい、戻りましょう。はい、滋賀県に。はい、お疲れ様です。今撮ってんの。はい、アイスロープに戻ってきて、なんとかなんとか、はい、これ、はい、これはまた乞うご期待です。そんな感じでもう今日はここいらで終わりでいいですね。デコ君ありがとうございました。いや、お疲れ様でした。ガチな感じで終わり方ですが、このゴミ靴再生プロジェクトこれからちょっと始めていくんで、これまた楽しみにしててください、はい、頑張って、はい、ゴミ靴頑張ります。綺麗にしていきましょうね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。バイビー。